ついに坊主を回避した。結構少ない。よっしゃ。おったおった。3頭や。よっしゃ。よっしゃよっしゃ。よっしゃよっしゃ。産卵揚げだな。よし、ついに坊主を回避した。よかった。いやー、7日坊主と5月坊主を回避した。よかった。外れとるし、やべえな。よかった。いやー、貴重な一枚だな、おい、5月の。45センチか。貴重な一枚だ、5月の。よかったよかった。とりあえずなんとか7日坊主と5月坊主を回避したな。よかった。よいしょ。結構少ない。よいしょ。よかった。やっと釣れた。いやいやいや、2枚だよ。どっち小さいけど。
やっとってる。4年生ぐらいか。まあまあ4年目ぐらいですねこれ。もう一回り大きいのが多いでね。よっしゃ。おったおった。おった。3枚目だ。よいしょ。よしよし、いきなり3枚だぞ。こんなもんだよね。釣れんときはほんと釣れんだよな。釣れるときはまあ別に普通に釣れるという。45か。よし、よかった。酸素だ。よっしゃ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 。3段揚げだな、やっぱし。
うえでもだいぶ回復しとったな。お先っぽの方だな。おとなしいかと思ったら暴れまくるんや。おっとっと。外れちゃったすげえな。暴れまくると外れるかな。よいしょ。いや元気が。お白子出しとる。オスだなこれ。白子出しとるじゃん。よいしょ。ボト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 。46か。46だな。今日最高かも。しかもオスだし46なのに。一つの土手で、お違うか。浅いねやっぱりここは。来た。晴れかと思ったな。初ギマゲット2026年。もうおるんだなやっぱり。強の走りで。枚目かと思ったらギマだった止まるのギマだなこれ。やべえな。パタパタって2匹連れて、ポツポツの2匹連れて、パタパタって2匹連れて終わりだったな。だね。移動してきましたけど、西川さん潮止まりからやって一通り探って一回も当たらんかったって言っとったけど、やっぱあれだな、秋田さんに釣り切られとるかな。ここ下げのが当たることは当たるんだけど、いやー当たらんね。まあよかった。でも